ソンのお土産も兼ねて渋谷のイケアに来てます。もう予約とかしなくても入れるみたいなので早速行っていきたいと思います。ということで買ってきました。ちょっと袋の方がですね、大きさが合わなかったということで上にちょっと置かせてもらってるんですけども、この間のアイノンにお土産を買ってきてあげたら好感度上がるんじゃないみたいに言ってたので、ちゃんとのアイノンのお土産も買いました。お家のほのぼのアイノン。こちらの企画はですね、急遽お買い物しましたのでぬいのは知りません。知りません。全然ノイプロでもない。何でもないですね。これどうした？IKEA あるじゃないですか、渋谷にできた、はいはいはい、何回建てるみたいな感じ。はいはいはい。あそこに前回行った時は、はい、まだ入場制限だって入れないで終わったんですよ。で今日行ってみたら入れて、おお。でこれちょっと一つ話させていただくと、はい、出た時にはもう入場制限でした。お、よかったね。はい、たまたまね、いい時間でした。でやっぱりほのぼのどういうのにね、お土産が買いたいなっていう一心で何買ったんだよ。イケアに入ったんですけども、どういうのにお土産はって言うのやだ。1、2点ぐらい。はっ、はぁ、ほんとだよ。はぁ、うっせぇ、うっせぇ、うっせぇわ。大きい声出せば高い声は出るよ。うっせぇわ。まずはどういうのもご存知の渋谷店限定の、知ってるよね、はい、あくびしないでもっていいかごめんなさい。ノイノン今日の面白い、やめろ、うちこれマジによ。どうかめっちゃいいじゃん、ほうちゃん。かわいい。そう、これね、外から見えるわけ。そうだよね。欲しいなと思ってて、欲しかったんで買ってよかった。嬉しい。こちら気になるお値段299円。よし。次はですね、まあ、これも多分ノイノン知ってると思うんだけど、こちら、あ、黄色の方のちっちゃいカバンがあるんだね。あげる。嬉しい。ノイノン知らなかったんだけど、これ黄色あるんだ。ちょっと待って。すごく嬉しいんだけど、これ見てそぼっちゃってるみたいな。まあまあまあ、まあ、こちら199円。ああ、そうだね。多分だからノイノン今合わせて400円とかそんぐらいじゃない。まあ、うちね買ったんだけど、欲しかったら言ってください。わかりました。こちらイケア要素どこ。あ、タグだね。これあるじゃん。あ、そしてあなたと心にみたいな、こうやって守ってるやつと、なんかイケアっぽい色のやつ。イケアっぽい色ってタグがイケアだよ。こちら両方とも199円。安っ。今私は今、そしてね、動画で2人で食べようと思って買いました。いやーだ、嬉しい。これはですね、私が買ってきたので私が紹介し終わるまでお預けです。お値段は499円です。じゃあ続いて、もうこれ出てて何かなって気になったでしょ。気になった。レゴはちみつレゴ、どれのものセジはどれのもの。なんかコラボしてたので買いました。で大きさはね、他にもあったんですけど、私はねこの大きさにしました。何なのそれ。これすごいよ、レゴフレンズ。何あげる。これこちらですね、上がレゴの感じになってるんですけども、これ中にねしまうことができる小物入れになっております。で3つ重なって1499円。マジで普通に小道具。こんな感じで小物がね入る。小道具って言うとしたら、小物入れなんだっけ。上
れがレゴのブツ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 ってなってるので、めっちゃいいじゃん。あ、これはうちので、これサイズが3種類ぐらいあってどんどん増やしていけるよって。あ、それ黒なかった？ないよ、白だ。ちょっとね、パピコが写真撮ったんだよ、ないのに見せます。動画だけど見て。でかっ、でかくない？なんでさ、この動画を流さないの？え、私そう、ちゃんと止めてみたいから。あ、レゴも売ってるんだ。で、こんな感じで全部合わせたらこんな感じでできる。へぇー、イケアとレゴのコラボめっちゃいいね。乗るの見たことなかったんですけど、もしかしたら渋谷限定しょうもじゃんのかーい。続いて、私結構家族みんなに言ってるんですけど、勉強赤のみゆちゃん、うん、いるじゃないですか、のお部屋にすごく憧れてて、もうなんか白で、うん、私女ですって感じのお部屋なんですよ。皆さんぜひ見てほしいんですけども、それで使ってた。でも結構ね、いろんな方使ってると思うんですけども、この、あー、インスタで見る、ひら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 でですね、私ね、前にも動画で言ったんですけれども、机が来るんですよ、私やっと。なんですけど、ほのぼのとは真逆で、ほのぼのはお部屋今白にね全部揃えてるんですけども、ね、ののは黒なんですよ。だからなるべく黒いもの買おうと思いまして、こちらも最後ね、ベッドにね敷いてるシールを見せますから。イケアあるある、あ、酸っぱい。イケアあるある。こちらサワー毛布になってますね。結構大きいね、はい、サワー毛布いくら？こちら一番お高くてオフエディオも2499円でございます。これ黒だった？ない、全部黒確認してきますから、私今日ね。続きまして、こちらこれ若干黒なんだよね、コロコロです。もうこれもみゆちゃんに憧れました。もうみゆちゃんね、すごいのよ。朝起きるじゃん、布団をきれいにするじゃん、ちょっと一回布団出してこう、この人よく私のベッドで飲んだらこう寝てたわけよ。上乗っていいよってか、こう乗るわけじゃないですか、乗るわけじゃないですか。もう重い重いって言いながら、ね、早く行ってっつったら、この毛布月いくらっつって、ね、何言ってんのっつったら、1000万円とか言って、急にどうしたと思って、うち夢の中のヌード喋っちゃったと思って。最近そういうこと多いんだよね。あとさ、独り言すごいよ。独り言っていうか寝言だね。そんなこと言った覚えないよ、私本当に。レンタル毛布っていうシステムないから。月いくらって言えか。めっちゃイケるんだけど。じゃあ話がそれちゃったんですけども、私も女の子になろうと思ってコロコロ買いました。こちら99円、安っ。でこれね、今ねすっごい失敗したことあるの、コロコロの詰め替え買ってない。大丈夫、ただいま平日にね、イケア行きますね。そうなんだ、買ってきてね、超改造するから。あーあーあーあああ。で最後こちらね、トートバッグ持ってったんじゃないんかーい。トートバッグなんかちっちゃくなったよ。買ったんかーい。これなんて今持ってる、うん、同じかどうか知りたい。まったく一緒だよ。じゃあカメラチェンジしよっか。カメラチェンジ、なんかこんなになってます。はい、こんな感じで、白と白だからあんまりわからないんですけど、すごく可愛い感じになりました。足だけにかけるスタイル、普通はそうだと思う。え、これ布団じゃないの？布団だけど、こういう感じの商品になってます。へー、何の意味あるの？可愛い。女の子って可愛いよね。これさ、すごいこう伸びるんですよ。私この素材好き。あ、でもやっぱり、トゥッパイ。野菜チップスを食べながら、ちょっと会話でもしましょうか。めっちゃいい。あ、でも結構これ重いわ。 IKEA の袋どうした？ごめんなさい、ちゃんと写してなかったんですけど、こちらなんかこういう感じになってます。で、これ全く一緒でございます。私はストラップがついてる方なんですけれども、こちらとこちら全く一緒でございます。はい、ということで、ほのぼのが IKEA で買った合計金額6290円でございます。ノエナの帽子買いに行って、結果自分のものいっぱい買ったっていうのが、ほぼあんたのもんだよね。今回一番のお気に入りは、ほのぼのの白いお部屋にぴったりなレゴブロック、こちらでございます。本当にさ、この上がねレゴになってるから、普通にレゴとして遊ぶこともできるみたいで、中こんな感じでございます。何が入るかな、これ鍵とかが入りそう、チュリカとか。あ、これは酸っぱくありません、大丈夫ですよ皆さん。で、あんたも確認するかい。この2個の大きさが合体したのがこちらですね。だいたい 3DS サイズぐらいですかね。はい、なののこれ 3DS 入るかもしれないから、ちょっと持ってくるわ。ちょっとはぐれすぎて、いろいろなんか映っちゃいけないものが映りそうなんですけど、 3DS。 うわ、入んない。嘘でしょ。ってことで入りませんでした。この大きさには入んないけど、大きさはほら 2DS 全然収まるの。でも中は入んないよっていう感じ。しかもちゃんとこの蓋が開きやすいように、ここがポッてなってるのと、こっちもポッてなってるし、あと可愛いのがここ見てください。ちゃんとここもねレゴになってて、ここのくぼみを使って思ってたことが一緒でございます。お花屋さんとかができるということでございます。ぜひよければですね、こちらの動画を見ている視聴者さんね、多分ノエノン番組の視聴者さんはね、ノエノンと同い年とか、ほのぼのと同い年
種が多いと思うんですけれども、ぜひよければこれを使ってお花屋さんしてみていかがでしょうか。というのも今お部屋改造中で、近々ね IKEA 行くと思いますので、やっぱ IKEA 動画好きだなと思ってる人、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。うちのセレッソしたお土産どうだった？え、嬉しい。私帽子欲しかったからめっちゃ嬉しいけど、私も行きたかったな。行くって言ってる。家で勉強するから大丈夫。テストだからもうやばいな私。あげる。え、嬉しい、ありがとう。人参食べ作ったということで、私も渋谷の駅へ行ったことあるよっていう人、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ほのもんね、初めて行ったんですけど、4、5回ぐらい会があって、1回は食べ物がめちゃくちゃ充実してて、そこがね、いつもの駅やとね、ちょっと違う感じでした。これリンゴ？さつまいもでしょ。さつまいもだ。私も IKEA の野菜チップス好きだよって人、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の IKEA でお会いしましょう。 IKEA バイちゃん。